はい、それでは今からアクアパッツァを作っていきます。まずフライパンにオリーブオイルを加えて温めます。そしたら白身魚、今回はスズキを使います。下味に塩と胡椒を入れていきます。皮目から入れて、皮がすり返りやすいのでしっかりとこれ押し込んで、焼き目をつけていきます。これは焼き目をつけることが重要です。焼き目がついたら繰り返してにオリーブオイルの香りをつけます。その時に注意するのがニンニクが殺されることですね。そしたらここでシーフードミックスを入れていきます。白ワインを加えて